どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日はですね、皆さんからいただいた質問に答える、コーナーでございます。ガズさんにどんなことでも聞いていこうぜというその動画の、シリーズで、今日はですね、2024年の回答編のね、第7弾です。すごいですね。7弾も、もう回答しております。皆さんからいろんな質問をいただいて、これがまたね、皆さんにとってもすごく学びが多いし、私ガズにとってもね、めちゃくちゃ学びが多いシリーズということで、概要欄にですね、その質問の回答をする、再生リスト貼っとくんで、みんながどんな質問をして、どんなことをガズさんが答えたかなって、ちょっと時間ある時にね、いろいろ見てもらうといいかもしれません。ぜひそっちもご覧になってください。で、この動画はですね、なんか、ウクレレで弾いてる上で、ガズレレ動画でやってる上で弾き語りとかで困ったこととか聞きたいこととか、なんだこれどうなってんのっていうふうなことがあった時に、この動画、はい、今映ってるこの動画のコメント欄に書いてもらいたいんですよ。これがちょっとポイントで、今話してるこっちの今のこの動画のねコメント欄に質問を書いてもらうとね、ちょっとねあちこちでややこしくなっちゃうんでね、ちょっとねこっちの動画2024年に質問を受け付けるよというこの動画のコメント欄に質問を書いてください。いいですか？こっちですよ。はい。でいつも言ってるんですけど、リクエストは基本的に受け付けてません。まあもしどうしても書きたければですね、今これがこういう理由でこれをやった方がいいとか、これこれこういうことでこれは今やりたい人が多いんじゃないかなみたいな、そうサブストーリーとか、ガズさんがどうしてもその曲をやりたくなるような小話と一緒にリクエストを書いてくれたらもしかして行くかもしれませんけど、お願いいたします。はい。じゃあもう早速ですけど、今日いただいている質問をどんどん答えていきたいと思います。最初の質問ですけれどもですね、もうもう牛さんでございます。もうもう牛さん、いつもありがとうございます。もうもう牛さんの質問を読んでいきましょう。ガズさんと出会い、ウクレレ始めて1年10ヶ月、ウクレレ楽しすぎて欠かさず毎日弾いています。素晴らしい素晴らしい。素晴らしいです。はい。1年と10ヶ月か、いいですね。人生の楽しみを見つけられて、ガズさんには大感謝です。いや、そんなことね、もう本当嬉しい。ガズは一番それを伝えた笑顔になれるね。もう本当にとっておきの秘密でも何でもない。これを広げていきたい笑顔増やし活動だと思ってますからね。ありがとうございます。はい、続けます。今回は質問ではなくお願いです。はい。シンコペーションで、アップストロークとダウンストロークの2種類がありますが、はいはいはい。矢印の表記の区別をしていただけたら分かりやすくて嬉しいです。なるほど。例えば、なるほど。上に向かってる矢印と下に向かってる矢印で表記すると。ナンセンスなお名前だったら読み飛ばしてください。いやいやいや、そんなことないです。これめちゃくちゃいいアイデアだなと思いました。さっきちょっと読んだ時に、なるほどなと。これね、どういうことかというと、ちょっとシンコペーションってあるじゃないですか。わかります？リズムが前にドーンと食い込んでいくよというやつです。ちょっとね、8ビートだと、もうほとんどね、8ビートのシンコペーションというと、ダンダトンドダみたいなアップで変わるんですよ。ダンダトンドドン、ダンダトン、アップでしょ？ C から矢印で F 行くじゃないですか。はい。この時、8ビートだとね、この1種類だけなんですよね。だから、アップだから、この、今までってこういう矢印だったけど、こっちに変えた方がいいってことですよね。こっちに。上向きの矢印に。だよね。そうすると、これを見てる人は8ビートで、アップで次のコードに変わればいいんだなって分かるってことだよね。これなかなかすごい、東大元クラスな、もうめちゃくちゃいい、アイデアだと思いますね。で、16ビートですよ、問題は。16ビートのシンコペーションっていうのは2種類あります。このことについてめちゃくちゃ解説してる動画もあるんで、概要欄でちょっと見てもらいたいんですけど、16ビートでじゃあシンコペーションやってみましょう。まずはね、アップで変わるちっちゃいシンコペーションってガズが言ってるやつがあります。そうするとこうです。細かいでしょ。ダンダカダカダ、アップで F。 はい。ダンダカダカダ、これね。はい。だからこの時はこういう表記になるってことですね。で、大きいシンコペーションっていうのが16ビートだと登場するんですよ。大きいってどういうこっちゃねんって。今度はダウンで、同じ16ビートのチャなんだけど、ダウンで、次のコードに移るっていうのがあるんですね。その同じ C と F で大きいシンコペーション。ダンダカダ、ドンドンドダカダカ、ダンダカダ、こんな感じです。ちょっと分かりづらければ、ちょっと大きい感じのリズムにしておこうか。まず細かい方からやってみましょう。アップで変わる方の、ちっちゃいシンコペーションの方から。はい。せーの。G7 から CD で、C だから、ドン、アップで変わる。G7 からアップで C に変わる。はい。これがちっちゃいシンコペーション。じゃあ、変わりまして。大きいシンコペーションに変わります。そうすると矢印の向きが変わった。やってみましょう。ダンダダ、ドンドン、ドタカタカ、ダン、
で F、 今度はもう、次のダウンで C です。はい、これめちゃくちゃいい、これ大発見です。だからほとんどのほとんどのシンコペーションの矢印はこれからは上向きに変わるね。8ビートでやるシンコペーションの方が多分多いだろうから。でも例えばダウンのシンコペーションとアップのシンコペーションが混ざってるって決めみたいなのがあるんですよ。例えばダウンストーンストーンストーンダダンだとするとダンスアップダウンダアップで、こういうのも矢印で表記できるようになるのかな。ちょっとこれでもややこしいから、まあちょっととにかくこれからちょっと参考までにシンコペーションが登場するときは取り入れてみようと思います。これがもうちょっと早く気づいておけばよかったかもしれないな。まあいいや。こうやってみんなからのアイデアでガゼレレ YouTube チャンネルもどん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 ブラッシュアップしていきますから、シンコペーションの矢印の向き、上向きなのか下向きなのか、これちょっとこれからちょっと注目しておいてください。これめちゃくちゃいいアイデアでした。めちゃくちゃ素晴らしいです。モーモウスさんありがとう。やってみます。これよりわかりやすくなるかもしれない。ただ本当に役に立ちます。ありがとうございます。じゃあ次行きましょう。ハオルチアさんです。ハオルチアさん、コメント、質問ありがとうございます。音楽を聴くからやるの楽しさ味わってます。ありがとうございます。こうやって質問をくれるときに、こういうね、ありがとうございますが楽しんでますという言葉をくれるとですね、ガズさんめちゃめちゃテンション上がってきますんで、もうありがとうございます。嬉しいな。はい、続きます。はじめは簡単コードの曲から、てんてんてん。最近は中級者向けの女性にも歌いやすいキー G シリーズも楽しんで歌ってる。いいですね。で、コードについて質問があります。中級者向けのコードに出てくる B7 コードについて、私が持っているコード一覧表には押さえ方が2フレットを人差し指で制覇と3フレ、これですね。これが一般的な B7 のねコードの押さえ方なんですよ。ガズレレの押さえ方はこっちでしょ。はい、これ2つあるんですけど、これこのことについての質問ですね。はい、続けます。他の押さえ方をネットで調べてもガズさんの教えてくれる B7 は出てこなかったです。いろんなコードの押さえ方があること知っているんですが、なぜ押さえ方が違うのか、かっこ指板上の音はよく分かってない。はい、でもガズさんの B7 の押さえ方の方が制覇苦手な私には押さえやすくて気に入っています。なぜだろうと思ったので解説していただけると嬉しいです。これね、誰しもが思う質問だと思うんですよね。ガズさんのとこだけじゃんっていう風に思うかもしれないんですけど、それはねそうでもないんですよ。僕以外にもこの B7 を、紹介してくれてるコードのサイトとかいっぱいあります、世界中に。コードっていうのは面白いもんで、例えばですね、F って皆さんあるじゃないですか。F ってこうですよね。こことここ2箇所。これが F なんだけど、F っていうのはね、ここだけじゃないんです。ここの中に宇宙がありますから、もう1個の F はね、こうです。これも F なんですよ。ちょっと響きが違うけど、同じなの。これ F。で、つまり、本当音楽的な話をしていくと、ちょっとやっぱり、なんつうの、楽譜とか楽典の話になっちゃうんで、わかりやすく言うとですね、ピアノとか、ピアノでも、例えば、キーボードでも、ギターでも、ウクレレでも、コードって同じなんですよ、音の構成は。例えば C で言ったら、ドミソドミソなんですよね。この3つの音が基本。ピアノだとドミソっていうコードを、三つの鍵盤の音を押さえると C というコードになるんですね。で、その中にウクレレもこの入ってるんですよ。で、ウクレレって弦4本じゃないですか。で、ギターは弦6本あるでしょ。ほら、そこでもう違いがあるわけです。ピアノでは、左手3本、右手も使ってコードを弾けば6個の音、6個の音じゃないですか。ギターも6弦があるわけだから、6つの音でコードが鳴ってるわけですね。でも、ウクレレって4つじゃないですか。だから、ウクレレの方が自由度が高いというか、同じ音をね、いっぱい散りばめられてるんで、まあ、そういうちょっといろいろこともありますと。で、ちなみにさっきやった F なんですけど、F ってこうですよね。だけど、こっちでもいいよっていうのは、F ってね、この5フレットを全部押さえて、ここですね。ここ押さえると F なんですけど、これいいですか？ちょっと見ててくださいね。この形のまんま1個ね、こっちにずらすと、これ E っていうコードになるんですよ。これ E。で、この形のまんまもう2個ずらしましょう。そしたらこれね、D です。D。で、このまま2個こっちにまたずらすと、1、2、あ、C だ。わかります？ C ってこういう風に言うんですよ。C ってここ押さえるんですけど、C ってこここうやって押さえてますよね。ここ、押さえてるっていうことですよね。つまりこの、ここで。で、これがこうやって見ると C シャープ。で、ここで D です。で、ここ D シャープです。ここ E です。
ここ F ですみたいな感じで、いろんなあのコード、一つのコードでもいろんなね、押さえる場所があるっていうのが一個あってですね。まあそんなことの、延長線で、この B7 っていうのは構成音っていうのがあって、あの、ちゃんと B7 の響きを感じられる B7 ここにあるんで、あの、全く問題ないです、これでも。はい。まあでも、どっちが押さえやすいかって人それぞれ、これが押さえやすいっていう人もいますからね。なんでこっちの押さえづらいという方もいるし、まあどっちか選んでいただければいいかなと思います。あの、もっとね、質問が多いコードで言うと D7 です。D7 ってね、コード表よくこれが出てくるんですよ。これ難しいでしょ。2フレット全部押さえて1弦の3フレット。これが D7。でもガズレレの D7 ってこっちですよね。こっちのが簡単でしょ。だからガズレレは簡単ウクレレ教室ガズレレなんで、とにかく一番世界で一番簡単な押さえ方を、選んでますということでございます。でね、あの、いろいろいい質問だと思うんですよね。ハオルチアさんの質問って、なんでだろう、どうしてだろうっていうふうに、あの、聞いてくださるのってすごいいいことだと思うんですけど、あの、例えばですけどね、そうだな、まあ車の運転する方とかだと、なんでここドライブっていうところに入れたら走るんだろうっていうのと一緒なんですよね。なんかそれ、そういうことを感じるのも大事だけれども、やっぱそれでどう楽しくドライブするか、僕らで言ったらどうやって楽しく音楽をするか、そういう、まあ、あの、音楽的興味があればもうどんどん突き詰めてもらえばいいと思いますけど、まあそんなことよりもですね、やっぱり音楽のリズムに乗って気持ちよく歌って感情を乗っけて、どうなんかこう自分の感情をそれこそドライブさせていくかみたいな方がやっぱりね、長く続けられる。まあでもそういう声、そういう疑問ってね、やっぱり僕もそうだった最初だけど、僕はもうもともとロック畑なんで、なんかどういかみたいな感じだったんですよね。なんで僕はそういうタイプなんですけど、まあ突き詰めていくと、やっぱりあの、音楽ってきっと面白いと思うんですよね。要は楽譜楽典みたいなのを、調べていって、音の構成音とかそういうのを調べていくのも一個の面白い、道が開けるかもしれないんで、もし興味があればどんどん楽典の本を見てもらうといいかもしれません。はい。ちょっとね、似たような感じで別のことだと思うんですね。弾き語りで音楽を楽しむとか、その音楽の構成を知っていくっていうのは。まあでも、両方知ってると、まあ悪いことはないと思いますからね。いろんななんかきっかけを見つけて、人生の扉を開けていくのは面白いことでございます。素晴らしい質問でありがとうございます。とにかくガズレレでは一番簡単にしてるんで、安心してくださいと。まずそこだけを申しておきましょう。別に間違ってることをやってるわけじゃないんで、全然問題ないです。よろしくお願いします。はい。いやー、じゃあ、いい質問が続きますね。どんどん行こうと思うんですけど、はい、お知らせです。11月11日、ガズレレの日、弦が1111、これ弦が4本でしょうね。11月11日見えるじゃない？だからガズレレの日ということに勝手に制定させていただいております。はい、で、毎年ね、盛大にイベントやってるんですけど、今年は名古屋で初開催です。名古屋で。しかも寄席です。落語とかやるところ。ビートたけしさんとかさんまさんもかつて出たことがあるという由緒正しいところで、なんだかガズレレイベント盛り上がりますよ。今も結構チケットが、皆さんご予約、販売、して、販売中なんですけど、もうね、結構チケットが売れ行きがいいというか、もうちょっとで完売になるかもしれないということで、ちょっと平日の夜なんですけど、ぜひ、ご予定、ごスケジュール、シフトなど調整していただいて、待ってますからね、来てください。よろしくお願いします。さあ、じゃあ次の、質問、回答いきましょうか。アジハタハタさん。すごいですね。これ、ハタハタさんで合ってんのかな、この字ですよ。アジハタハタ読めない。もう、Google で調べたこの読み方をさ、もう、そういう難しい漢字の名前やめてください。はい。いきますよ。いつも楽しく拝見しております。ありがとう。16ビートのチャで、ワンブロックにコード4つあるときは、ダウンストロークを4回やってるだけなのでしょうか？なるほど。スロー再生をしてもよくわかりません。解説していただけると、なんて読むのこれ。難しい漢字を使いますね。アジハタハタさんは、こう、読めない。嬉しいですってことだと思います。はい。これ、いい質問ですね。これ、ワンブロックコード4つの16ビートのチャってね、実はいろんなパターンがあって、そのパターンごとに実は違うんですよ。じゃあ今からちょっとね、4つのパターンを紹介していきましょう。まずこれ、よく出てくるパターンで、16ビートのチャで出てくるワンブロック4つで、C、C、F、G、7やっています。いきますよ。ワン、ツー、スリー、フォー。こうです。C、式、チャカタカ、F から G。こんな感じですね。そうするとゆっくりやると G タカタカ F タカ G タカです。はい。要は F G7 の時はチャを入れられないんですよね。C の時は 2個コードが並んでる時はチャを入れられるんですよ。よく見てて、せーのでタカタカダタカダタカでございます。だからチャが入んない時はどうやってやるかというと、 F と G7 だけやるとジャージャカジャージャカってやってます。はい。これを早くやると
みたいな感じですね。じゃあちょっと曲のコード進行っぽくこんな感じでやってみましょうか。せーの、3、はい。1、2、3、次 A マイナー、2、E マイナー、7。で、またここで出てきます。C、C、F、D、7、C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 、A マイナーの E マイナー、次できますよ。C、C、F、D、こんな感じです。で、タカタカ、デーデー。はい。F だか D でこんな感じでございます。はい、じゃあ次のパターン、二つ目のパターンはちょっとさっきと逆で、F、G7CC、FG7CC で、今度は CC が2個が最後の音についてるパターン。これもさっきと同じでいきますよ。せーの、ダーとかトーとか C で、チャカチャカです。2個並んでる時にはチャを入れられるわけですよね。で、1個ずつ別の時はチャを入れられない。はい、こんな感じですね。じゃあさっきみたいにこの曲の流れみたいな感じで入れていきます。せーの、 C C C O A マイナー G E マイナー7いて F G C 7タカタカ、こんな感じですよ。 A マイナーで E マイナー7 F タカ G 7 C タカタカ、はい、はい、同じコードワンブロック4つでも全然違う。で、次のパターンがあります。これです。全部違う。Am-G7FE7。こんな感じだとすると、これはもう全部、チャーチャカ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 です。やってみましょう。せーの。こんな感じですね。じゃあ、流れでやってみましょう。せーの。次できますよ。はい、ここです。3。はい。ダーダカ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 。だからワンブロック4つに全部違うのはチャが入んない、ここダーとこダーチャカダーチャカダーチャカ、はい、はい、このワンブロック1個ずつ全部違うやつは1個もチャが入んないのって感じです。じゃあ最後ですけど、こういうパターンもあるんですよ。はい、最後の1個だけコードが違う、 Am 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 G7、 これでやってみます。せーの、ダンダカタカタタスタスタドーンですね。これはダンダカチャカタタスタスカダーン、ダウンで G7 です。わかる？じゃあさっきみたいに流れでやってみましょう。せーの、 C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  A マイナー。はい、次いきますよ。はい、ここ。ワンブロックコードで打つとまただいぶ流れが変わります。はい、次です。ここです。ダウンダカタスタスダーン。こんな感じです。なんで今4つのパターンを紹介しましたけど、このような感じですね。2つ以上並んでたらチャが入る。1個ずつ、並んでるとことか4つ全部違うコードの時はチャが入らないということでございます。だから、質問にいただいたように、ダウンストロークを4回ではないんですよ。だから例えば Am-G7FE7 だとすると、ダーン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 じゃなくて、ダンジャカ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 、ジャンジャカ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 って、基本的にはこんな感じでやっております。はい。大丈夫だったかな。はい。こんな感じでございます。はい。で、今回いただいている最後の質問、いっちゃおうかな。タンドリさん。タンドリさん、ありがとうございます。読みます。ガズさんのおかげで、いつも楽しくウクレレできています。嬉しいですね。こういうことがね。今、ダウンビートの弾き方がわからなくて苦戦しています。教えてほしいです。これ、ダウンビートってね、曲によってよく出てくるんですけど、これ、どういう表現でガズが使うかっていうと、一曲の中で、8ビートの要素がある曲の中に、16ビートの要素が混ざってくるときを言うんですよね。ちょっと見ててください。じゃあ行きますよ。最初8ビートのチャです。じゃんじゃじゃんじゃじゃんじゃんじゃじゃんじゃじゃん。次ダウンビートでいきます。ワン、ツー、スリー、フォー、ドン、グク、チャカ、ツタ、スタ、スタ、タカ、タカ、ドン、グク、チャカ、ツタ。また普通の8ビート。ダン、チャカ、スタ、タカ、ダン、チャカ、スタ、タ。こういうふうに今、リズムが落ちたでしょ ?Am のときに。Am で、うん、そうだよね。リズムがドーンと落ちたときに、これダウンビートって呼んでるんですけど、これね、ダウンビートって言ってるけど、やってることは16ビートのチャなんですよ。なんだけど、これちょっと見てもらうとわかるんだけど、これ、CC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  ってさ、これ8ビートのチャだと、このワンブロックの、コードで読みやすいでしょ。だけどこれダウンビートつって、この同じカウントでいくと、次のダウンビートの時も Am ってなるじゃないですか。で、Am になった時、そうすると、これダウンビートで弾くと、ダン、タカツタスタスタタカタカってやると、ワン、ツー、スリー、フォーってカウントが変わらないですか？はい、やってみます。ワン、ツー、スリー、フォー。1、2、3、4、ワン、ツー、スリー、フォー。C の時はこのカウント。ダウンビート行くと、ワン、ツー、スリー、フォー。落ち
はい。こういう風に、同じコード進行でこの表記をするときにおかしくなっちゃうのよ。だから、本当だったら、ダンダカダカタタスタスタタカタカダンダカタカタタスタスタタカタカだから、1、2、3、4って数えなきゃいけないのに、1曲の中にこの2つのリズムの取り方が分からなくなっちゃうから、Am はこうバーッと表記しといてダウンビートですってことで、2つの Am で1個の16ビートみたいに捉えてもらうっていうことなんですね。まあなんでちょっと、言ってることが分かりづらかったら、大体ほとんど 90% 以上のあのパターンで、8ビートのチャの曲でダウンビートって言ってる言葉が出てくるんですね。その時は16ビートのチャをやればいいです。だからさっきみたいに、CCCC で4ブロックだと、ダンダジャスタジャン、ダンダダッサジャン、ダンダダッサジャン、ダンダダッサジャンなんだけど、Am でダウンビートだと、ダンダスカダガンダダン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 ダダカダダスタダンダンダンって、だから、同じ楽譜なのに、ダウンビートって書いとかないと、見てるとわかんない。そんなことのね、苦しい、リズムの解説があるわけです。これをダウンビートと言ってます。なんでリズムがドーンと落ちてダウンするから、こういう風にまあ表記しているんですけど、まあガズレレ独特というかバンドを、やってるとですね、そこのとこちょっとダウンビートにしてドーンと落とそうぜみたいな会話ってよく出てくるんですね。なんでそれをちょっとね、ガズレレでは、広くみんなに分かりやすく伝えているんですけど、ちょっとやっぱりね、ダウンビートって何ですかっていうことなんですけど、ただただ16ビートのチャに変わるってことなんですよ。ただリズムの捉え方がちょっと注意が必要ですという、そんな説明になります。あんまり難しく考えずに、ここは16ビートのチャでゆっくりになるんだな、このぐらいの認識でも大丈夫だと思います。あとはガズさんのデモ演奏を聞いてもらったらなんか理解していただけるんじゃないか。だから8ビートの曲の中で16ビートが紛れ込んでくる、そんなように思っておくといいと思います。素晴らしい、いい質問ありがとうございます。タンドリさんありがとうございます。ということで今回4つのですね、めちゃくちゃ濃厚な内容濃い質問いただきました。今日は勉強になったな、ガズさんも勉強になったな、シンコペーションの向きといいね。はい、1回こうやってワンブロックコード4つとかもさ、改めて説明してなかったもんな、ということで、素晴らしい皆さん、レターをありがとうございます。これはだからワンブロックコード4つはどっかでまた改めて動画作ってもいいかもしれないね。もしかしてこれで、あれあれって思ってる人もしかして多いかもしれない。まあ、もしかして上がると思うんで、そんなのも楽しみにしといてください。はい、お知らせその2です。Gラボウクレレ、ただいま大好評にて販売予約受付期間真っ最中となっております。めちゃくちゃ最高の、もう本当に悶絶レベルのいいウクレレ。ぜひ皆さん、ゲッチューしてみてください。詳細概要欄に貼っておきますんで、よろしくお願いします。皆さんご活用いただいているこのガズレレ本たちソングブック6も出たばっかで絶好調でございます。はい、20万部突破というとんでもないことになってます。これはもう本当にね、ありがたいことで、それだけの方がね、ガズレレ音楽始めてくれてると思うとテンション上がる笑顔冷やし活動ですから、皆さん、もしやってる方はね、周りの方にもどんどん教えてあげてくださいね。笑顔冷やし活動ですから。はい、で20万部突破を記念したガズレレフェア、全国200店舗以上さんの書店さん、楽器店さんで開催中です。フェアをやってるお店でガズレレ本ゲットしてくださった方は、はい、オリジナル、ミニノートブック全員にプレゼントプラス抽選で3名様に初めてウクレレが、当たるよということをやってます。そして今アマゾンでもガズレレフェアなんと開催中、こっちもすごいことになってんですよ。なんと普段のポイントアマゾンポイントプラス 15% アップ、プラス 15% なんで、本によっては 18% のポイントとかになって、ものすごいねポイントがつくという、9月30日までの、開催ですんで、まだウクレレでガズレレ本持ってない方いたらですね、今アマゾンでゲットするか、あるいはフェアやってくださってる書店さんなどでゲットするといいことばっかりでございます。よろしくお願いします。どんどんご活用ください。ちなみにこのガズレレが出しているこの本たちはですね、どんどん書き込んでいくスタイルですよ。簡単版しか書いてないから、自分でどんどんかっこいいバージョンとかポイントをこういう余白のところに書き込んで、自分だけの世界の一冊に育てていってください、ね、ということで、質問に答える、コーナー終わりました。さっきも言いましたけど、私も聞いてみたいな、なんか質問があるんだよねという方、この今見てるこの動画じゃないよ、こっちのこの動画のコメント欄に質問してください。よろしくお願いします。いや、今日もガズさん自身もめちゃくちゃ学びになって、相変わらずいいですね。もうどんどんやっていきましょう。このコーナーもどんなことでも、質問くださいね。もうしっかり答えていきます、ね、そんな感じで今日のガズが質問に答えた要素の第7弾すごいことになってます。はい、最高の動画になったと思います。ご活用いただければと。で、まあ、さっきも言ったけど、他の方の質問もめちゃくちゃで、ね、役立つんで、概要欄に再生リスト貼っておきます。質問回答のそっちも見てね。はい、それでは楽しく過ごしていきましょう。3連休楽しんでいきましょう。バイバイ。